引く。テンペールにはまだ逃げ遅れた人たちがいる。一体どうすれば。突然祭壇が光り出したと思ったら恐ろしい突風が。星神様が怒っているんだ。落ち着いてください。詳しい状況を教えてもらえますか。そうだな。祭壇、突風。なあ、これってなんか気なくせえな。バハムートが暴れたのも無関係じゃなさそうだ。あのメガネの人何か知ってそうね。ついて行ってみない。そうだな。どうする団長。困ってる人を放ってはおけない。だな、お前の言う通りだぜ。よし、それでは行ってきます。あの、おや、先ほどはどうも。なんだかドタバタしてすみません。ご用事でしたら後日でお願いしたく、これから町を出なければいけなくて。担当直入に言おう。私たちも同行させてはもらえないだろうか。何やら困っているのではないか。内容によっては。それはありがたい話ですが、さっき聖少獣って言ってましたよね。もしそれで困っているなら助けになりたいんです。俺らは今日この空域にたどり着いたんだが、着いたそばから一文着あってな。聖少獣か星神様かわからんが、俺らも無関係じゃねえと思ってんぞ。つまり私たちの目的も同じってことよ。いや、しかし、確かに人手は多い方が。わかりました。ではお願いできます。現地では何が起こるかわかりません。今のうちに準備を整えておいて。よし、それじゃあ戦うメンバーを選ぼうぜ。よろしくな。頼りにしてよね。楽しませてもらうわ。あそこのカウンターでお仕事、クエストを受けられるみたいですよ。旅の合間に覗いてみるといいかもです。まだ昼間？気にすることはないさ。よし、準備ができたら発着場に向かおうぜ。はい、まもなく出航します。皆さん準備を。はい、大丈夫です。では船へ急ぎましょう。よいしょっと。あとは自動操舵で十分でしょう。ご挨拶が遅れました。僕はホルカの教会で司祭代理を務めるローランと申します。私はカタリナ、この菊団の一員だ。ラカムだ、よろしくな。私はヒオ。オイゲンだ。ロゼッタよ。オイラはピーティンだ。ルリアです、よろしくお願いします。そして彼女が
団長だ。へえ、こんなに若いのに気空団の団長ですって。うん、これは僕も負けてはいられません。実は僕、教会にお仕えする傍ら便利屋も営んでおりましてね。家具の修理から恋の悩みまで、お困りごとはズバッと解決。この便利屋ローランに不可能はありません。という感じで、はい。なんかちょっと変わったやつみてえだな。せえ、聞こえちゃうでしょ。ひとまずよろしくな、便利屋の兄ちゃん。兄ちゃん。ふん、僕の名前はローランです。うん、分かったよ、便利屋の兄ちゃん。ローランです。到着までしばらく時間がかかります。皆さんの様子を見てきてはいかがでしょう。小さい船で恐縮ですが、しばしご辛抱を。僕が住んでいるフォルカのある島も含め、この一帯は群島なんですよ。それで目的の島についてだが、到着までどれくらいだ。はい、もう間もなくです。みんな避難してくれているといいのですが。そのテンペールだっけか、どんなところなんだ。活気あふれる鉱山の村です。珍しい鉱石が取れることで有名なんですよ。あれ、見てください、あの島の風、なんだか変です。なんだ、どうしたってんだ。こんなところで突風、これはまさか。いや、そんなはずは。ちゃんと重荷重を当てて安定させるとはな。一度鉱山から離れた場所に係留します。少々揺れますよ。全員しっかり捕まってろよ。嫌に少ないですね。ローランさん、実は。なるほど、暴風の混乱に乗じてゴブリン。我々は何とか逃げ切れたが、後続の者が閉じ。わかりました、あとはこの便利屋ローランにお任せください。おお、ありがたい。とは言ったものの、避難してきた彼らを。さて、どうしたものか。団長、ゴブリンだ魔物だってんなら、ここは俺たちの出番じゃねえか。私たちに手伝わせてください。いいんですか、それはとても心強い。いやはや、皆さんに来て。僕は避難してきた彼らを
船に皆さんは道すがら逃げ遅れた方々を。うん、分かった、任せといて。そうだ、これを。何かあったらこれで連絡を取り合いましょう。なんだこの辺って、こんな花みてえなの。電生器の類です。それが電生器ってすっごく高価なものですよね。はい、構いません。なぜ僕の手。あ、ちなみに信号、皆さんを誘導するときにでも活用していただければ。さすがローランです。こんな貴重に。ありがとうございます。あそこからテンペールへ続く道に出られます。逃げ遅れた方々の保護をよろしく頼みます。よっしゃ、急いで向かおうぜ。待ってくれ。この祈り場は特殊な力で守られていて、魔物がより傷ついたりした際は無理せずこの岩。みんなをどうか頼む。船に乗って。私たち、いよ、怪我人を頼む。分かった。ありがとう。全員。あんたらさすがだな。これが。ありがとうございます。ただ他にも襲われている集落があるかも。よし、もっと奥の方も調べてみようぜ。この異常な風に当てられてゴブリン族も凶暴化しているのか。だとしたら厄介です。獣人は魔物よりも知恵が働きますからね。何かな。いい感じ。こちらローランです。その先に捕まっている人たちが見えます。了解した。みんな急ぐぞ。高台から来るぞ。そういえば頭、これならいける。水辺での戦闘になるな。みんな足を取られないように気をつけろ。僕も降りて救助に駆けつけます。まずはここの悪い子たちを追い払うわ。それまで少し待っていてちょうだい。しかし、いや、そうですね。
この場は空気ある皆さんに託します。癒しの香り、星の力よ。どこを見てるの。ずいぶん倒したわね。さあ、もう一踏ん張りよ。シンクのバラよ、バシッと決めるよ。これでもう安全だ。拘束されている人たちを解放しよう。なん？無事で何よりです。さあ皆さん、こちらへ。よし、もう大丈夫だ。怖かったよ。よく頑張ったわね。私は今、猛烈に回復しすぎた。皆さん、ありがとうございます。それで、立て続けに申し訳ないのですが、実は、風車小屋からも煙が上がってまして。分かったぜ。次は風車が見えるとこだな。獣人が人里を襲うだな。基本的にお互い不干渉なはずなんだが。報復されるのね。人間の方が数が多いから。ハッタッフッスマーマー寝言かしら。期待に応えなきゃ。皆さんこちらです。急いでください。こっちを狙おうよ。オイラたちに任せときな。人質を発見した。すぐに救出する。ありがとうございます。どうかお願いします。大きな風車まで燃やされた。ひどいです。あいつ魔法を使うみたいね。離れていても油断しないで。この調子ね。あ、集中しよう。追撃を。分かったわ。魔力はまだ十分か。もう子供、これで決めるよ。とっておきをくれ。さあテンペストブレード語りなさい。君に続こう。せめて奴らかに中いよ。私に任せて。決めちゃうわ。ダーティーローズ決める。バーストゲイル。島民が辛そうにしてるぜ。早く解放してやろうぜ。強そうなゴブリン、気をつけてください。はあ、ずいぶんといかついのが出てきやがったな。あんたがどっちがいかついかな。はあ、俺の方が、しまってるだろう。あいつ、他のゴブリンよりも厄介ね。シンクのバラよ。これはどう？仕掛けるわ。ここですよ。アガリット、よし、トミを解放しようぜ。おお、
あなた方は。もう大丈夫ですよ。避難を急ぎましょう。うん。諦めちゃダメだよ。私。さあ、もう安全だ。ジョージャン、歩けるか。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。襲われている人たちの救助が完了しました。これも皆さんのおかげです。いいってことよ。引き続き周辺の捜索を。あれは。なんてことだ。まだ逃げ遅れた人たちがいます。何やったぜ、ローラン。この場は俺たちに任せてくれ。ありがとうございます。だからどうか。くって、お前。俺はすっきり年下だと思ってたんだよな。こう見えて、意外と年なんですよ。何歳なんだ。それは秘密です。私に続けるこのままを仕切るぞ。受けてみよう。シルクのバラよ。なんだよてめえら、三兄弟かなんか。タダになろうが問題じゃねえぜ。君たちは一体。旅の貴公子だ。依頼を受けて助けに来た。皆さん、もう大丈夫ですよ。その声は、ローランさん。よかった。助かった。さあ、早くローラン殿の船へ。ちょっと待ってくれ。実は俺たち、そこの遺跡の奥にあるゴブリンどもの砦にはまだ捕まってる仲間がいるんだ。彼…団長。島の人たちを助けよう。お前ならそういう。おい、便利屋の兄ちゃん。ローランです。オイラたちは砦に捕まってるやつら。わかりました。それじゃあ急ぎましょう。
ゴブリンどもが作った砦ってとこか。これ。しゃあねえな。警戒しながら進もう。皆さん、奇遇ですね。祈り場での旅支度もシェロちゃんにお任せです。やめろ。子供の声だ。急ぐぞ。いただき。ここってまさか闘技場？これはなかなか。ゴブリンどもがうじゃうじゃと。だが襲ってくる気はねえみてえだな。いかん、君たち早く逃げなさい。何か来ます。でも立派な武器ってわけだ。イノシシ野郎の突進が厄介だ。なんか利用できねえか。いよ、私に任せて。ノーランです。こちらの状況は。ゴブリンでっけえヤツとやり合ってるぜ。急いで向かってます。ラストラストライブください。無理でした。だよね。みんなこの調子でいこう。やればできるのよね。やるじゃないか、ラカム。姉さんもな。
任せときな。バリッシュ決める。ブルーデザネーション、ありがとう。頑張ってください。あ、動きを気をつけろ。今すぐ距離を取るんだ。ところでルリアちゃん、この島に吹きつける風はもしかして。はい、間違いありません。テンペールにいる星晶獣の力だと思います。ビンゴってな、こっからが本番ってわけだ。皆さん無事ですか？囚われていた方々は？こちらは問題ない、囚われていたみんなも無事だ。ほらじっとして。はあ、助かった。はあ、よかった。皆さん本当にありがとうございます。さてと、じゃこの嵐を起こした張本人に会いに行くとするか。ラカム君、何を言い出すんです？フォルカを離れる前に言ったはずだぜ。星晶獣の問題は俺らも無関係じゃねえのさ。しかしこの状況で残るなんて正気ですか？でも私たちがここで星晶獣を沈めないと、この島はもっと大変なことになってしまうと思うんです。しかしですね、私たちを信じてください。団長君、わかりました。貴君子である君がそこまで言うからにはきっと何か考えがあるんでしょう。ですがもし危険を感じたら迷わず撤退してくださいね。まだ謝礼もお渡しできてませんので。分かってるってば、心配してくれてありがとう。ではしばしお待ちを。せめて近くまで送らせてください。この荒れ具合、ティアマトを思い出すぜ。そうだな、